知ってるモンゴル800の楽曲の、まあ、映画があるので、なんかそれをなんていうのかなやろうかなっていうバンドです。よろしくお願いします。そうですね、今日ライブ結構見てもらえればわかると思うんですけど、本当に SMC っていろんな曲をできるバン、サークルだなっていうのがすごい伝わると思うんで、1個目これすごいフォーロックのバンドなんですけど、2個目とか3個目とか4個目とかもう一気に雰囲気違う曲どんどん出てくるんで、なんかバテないように気をつけながら楽しんでいってください。よろしくお願いします。
夢を見ていた長い長い夢を。イエーイ。はい、今日は来てくれてありがとうございます。来てくれると思ってた。はい、今の2曲は、最初があなたにっていう曲で、2個目がさよならドールっていう曲です。さよならドールはスローソングだったんですけど、これから3曲目と4曲目はテンポも上げてテンションも上げていきましょう。お願いします。はい、じゃあ自己紹介、バンド紹介。はい、ドラム和田さん。ベース池田さん。ギターの坂です。よろしくお願いします。
まあ、皆さんもちろん知ってるモンゴ800っていうバンドの服なんですけども、まあ、ちょっとなんかテンポ遅くないって感じた方もいると思います。まあ、それは何でかっていうと、小さな恋の歌っていうあの映画の方のを元にした、モンゴ800を元にした映画の方でやってる曲をやっているので遅くなってますということで。まあね、トップバンドでモンゴル800やるってるってことは4曲目はもうあれしかないですよね。ねと、ね、いうことで、みんなも知ってる曲だと思うので、サビのところよければ歌ってください。Thank you.
いいよ、こっち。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